けど、波はあるみたいです。なんか今めっちゃ下の方ですけど台風25号があるようで、ちょっと昨日一昨日ぐらいから上がりだしてますね。で昨日は割と波良かったみたいなんですけど、ちょっと残念ながら来れなくて、今日ちょっと楽しみにしてきたんですけど、いいことないですだいぶちょっと割とダンパー気味で分厚くて、白波とかもなんか結構真っ白な感じの海になってますね。これ沖出れるんでしょうか、私なんか苦しむだけ苦しんで出れずに帰ってきそうな予感もせんでもないんですけど、まあせっかく来たんで一回行ってみたいと思います。でもまあセット感があるんですかね。ちょっとそこを狙って出れるまで粘ってみたいと思いますでももう明日にはその台風が熱帯に変わるようなんで、どんどんなくなっていくと思います。でこの辺り東向きと南向きの波の影響を受けるんですけど、天気図が見てたらもう西の波になってくるみたいなんで、本当に冬型になってしまったらサーフィンできないんで、ちょっと今日やれるように頑張ってみますちょっと入る勇気いりますけど頑張ってきますね。とんでもないかわいそうな絵面になっちゃうかもわからないですけどじゃあ行ってきます。
本日のサーフィン終了してまいりました。まるっきりのダメでした。昨日ワックスを塗り替えまして、でグリップ力どうかなとかすごい心配してたんですけど、割と塗り替えた次の日とかってなんか滑ったりするんですごい心配してたんですけどそんなん心配ご無用、もう入って多分20分間ぐらい1本もテイクオフできなくて、ほんまに心折れそうとかもう折れてましたね。今日はもうあかんわと思って何回も出ようと思ったんですけどまあ一応ちょっと折るだけ折ってみようと思って見てたんですけど、今いや気を過ぎて一応テイクオフはできたんですけど、全然まともに乗れてないです。ほんまにこれ落ち込むがっくりですね。まあ入る前それ以前にアウトへ行けるかどうかすごい心配だったんで、一応行けたのは行けたんで出れた時はほっとしたんですけど、その後ですよね。ほんまに今日は落ち込みに来たようなもんですちょっとまた明日から練習します。もう今日は時間がないので終了したいと思いますすいません、情けないタータンでしたまだこれからでもどんどん頑張ってまいります。12月まだもうちょっとしばらく、波がある日もあるようなので、ない日もこう出てきそうなんですけど、ある日はもう真面目に練習したいと思います。ということで本日は以上でございます。最後までご視聴いただき